まあ、ざっくりと2020年を振り返ってみましょう、うん、レコーディング楽しかったな。今回すごかったよね。毎回テーマ違うじゃん、ライブアトム。そうね、配信業者が忙しい。配信業者、今年の社長者いろいろあるけど、はしゃがなければいい。一回俺がね、バンドやらできなすぎてやられたんだよ。いろんなことやんなきゃいけない、自分で。あれよ、ワンオペ、うん、バンドやって楽しい。楽しいね。小学生みたい。祈るような毎日。はい、というわけで、グレイ YouTube チャンネルということですね、お送りしたいんですけども、まあ、ざっくりと2020年を振り返ってみましょう、うん、YouTube で振り返るんですか。大変な年だったじゃないですか、あなた。大変でしたね。エンターテインメント業界ですよ、はい、大きな煽りを受けたと言ってもいいぐらい。逆にさ、うん、どれぐらい体感してるんですか。まあ、確か大変ってこと。そう、動画なくなったけど、なんか楽しそうだったじゃないですか。苦肉の策です。我々もプロフェッショナルじゃないですか。このコロナ禍を楽しめるっていうスキルを手に入れてるわけですよ。いや、まあでもね、うん、この間ねちょっと話したんですけど、なんだかんだ言うじゃん俺ら、うん、けど全員感謝してる。ライブの方がなきゃ暇だったよね、うん、いやでもすごい、あれはやるっていうのは大変なことだと思う。そうね、うん、でもそれに乗るじゃんみんな、うん、そしたら形を変えていくじゃん。だからあれが、まあ、1月か、横浜アリーナ1月28日だっけ、あれで終わったんだよね、うん、でそこからなんか世の中がザワザワしたんでしょ。そうだって直後に便利つやって、ね、そうだよね、いけんのかなとか話してたもんね。全然意識低かったよ。だってコスプレの人いたもん、たくさん、うん、コスプレの人、あれカーニバル、お祭りの人ね、うん、あ、お祭りの人、和風に言えばコスプレ、慶応コスプレ。だからカーニバル中止って言ってんだけど、余韻があるわけ。いやそれ急にやるって、うん、じゃあはいそうですかって、じゃあってなんないよね。なんない、もう急ブレーキは効かないわけだ。でもあの舞台が残ってて、で久しとあとスタッフとご飯食べた後に、その日中止って言われたその日の夜に前を通ったら、やっぱりよかったよね。めちゃくちゃよかった。その晩でおしまいだったの。雰囲気、雰囲気、雰囲気がね、気温、うん、気温、喫煙所。よし。いやでもね、我が社からしたら、うん、簡単に言うとここにいる何名かもそうだけど、すごい贅沢な海外旅行行って帰ってくる。そうだね。まあだからね、インスタライブがなかったら ねそうだね、あれなかったら大変だったね。インスタライブ頑張ってたよ。インスタライブはね、結構あの人製のフリーライブとかやったりもしたし、うん、でもベースもやったよね。やったやった、うん、配信したよ。うち強いのいるんで、インスタライブ。三鴨のあれじゃなくて、あれ強いって言うんだよ。強いんだ、勉強中なんで。麻痺してる。まあでもあれで配信できたおかげで、見てました皆さん、ね、見てたよ、うん、タクロあれだったよ、ニセコで見ててワイワイやってたよ。ニセコで見てた。ニセコだとずっと悪口ですよ。なんのそういうのない、こう歌番組とか見ると出るやつ出るやつをずっとディスるっていう。イノキさんだよそれ。ウィンターゲームのさ、うん、レコーディングの時さ、なんか知んないけどさ、ミックス終わるまで待たなきゃいけなかったんで、ね、次の日はニューヨーク行くって。そうそうそう、朝まで待つ。当時そうだったよ、うん、今ならね、出来上がる1時間前に電話せいで。だってトムがろうそく立て始めたんだもん。そっちか、スピリチュアル、スピリチュアル系。いやでも当時は俺たちミックス終わるまでずっとあの、ま、待つじゃない、まあ、時代でスタジオの勝手椅子で遅くまでレコーディングする美徳みたいなあったよね。スタジオで飯食うのがいいみたいなさ。途中で食うなって言われたよね、ガサオーバーして。飯食うなって言われたよね。それでずっと待ってるんだけど、そのスタジオのロビーから流れる工事ですよ、いわゆるケーブルテレビ、スペシャルだ、M1 だ、確かにミュージックだ、で M1 ね、M1、うん、出るアーティスト、出るアーティスト、みんなうちの社長がもうすげえディスるんだよ。映っちゃってその名残でベネチアの2人のライブ見ながらずっと上げてた。俺らを全員。なんだよ、大変な思いしたもんね。あのビデオでほら送ったけど、スタート5分前に土田さんの義理のお父さんが盛り上がっちゃって、シャンパン持ってバンと開けて、ダメダメって言ったら、コンピューターにあのシャンパン飲ませてた。マスクの一番大事なやつ。そう、俺らより大事なやつ。なくなったらもう何もできなくなっちゃうね。マスクの目はね、笑ってなかった。ね、そうね。まあそしたらね、もう練習したてのボイポをやるしかない。もうキラッキラ笑ってたよ。それ見て。あ、でも滞りなく。うん、iPhone あれ1個でやったんだよね。久しの起点が効いたね。いや、やろうよ。せっかくあるんだからですね。そうだっけ。そうそう、最初みんなでどうする、観光でもするって話です。どうしたら、いや、できることあるんじゃないって言い始めて、もしあの機材とか揃ったらやろうよ明日。
って、うん、で場所探しをしようっていう時に土田さんがじゃあうちの工房どうですかって言って、あの一言なかったら観光してた。土田さんの工房俺初めて行ったんだけど、腰抜かした。ビーブル以来よ。ビーブルで腰抜かしたのは俺お前じゃない腰抜かしたのは俺だその腰抜かしは俺。土田さんの工房は腰抜かしは俺ね。すごいね、うん、あのあれ見たオクトパス、うん、見た、うん、オクトパス俺の絵ね結構ねえが、うんうん、もうなんかもう500年前からあるみたいな感じ見た見た見た、うん、あのオクトパスまだギャウディみたいにまだ完成してないの。いや一応で完成はしてんだけど銀座で個展をやりたいって言われて銀座で個展俺が渋ってるっていういやメソもないメソもないってそんな、まあ、そういうのありましたね。ベネチアもまだ2月12月まで。いやだからベネチアがそのイタリア北部で完成者出たっていうのが結構ピリッときて、うん、大丈夫なのかな。で帰ってすぐあれでしょ、レビュー2のプロモーション。いやあれみんな本当に大丈夫なのかなと思って、みんな思ってたよ。俺だけ北海道が感染拡大して、で北海道だけがあの行けなくなっちゃって、俺ずっと暇してたんですよ。すげえ喋ってよ。喋りましたよね。喋ったし肩を抱いたよで俺すぐ LINE して今やばいってやばいってやばいってすっげえ怒られた。ジローなんか、うん、ぬるみかなんか持ってなんかですよ、ご当地のキャラとか。涙が止まんない。恒例の涙が止まんない。涙ばちぐ涙で何も見えなくてきたそんなこと言うならさ、俺も今日こんなね、うん、機械 YouTube デビューじゃないですか。わかんないです。ちょっとメガネかけようかなと思ってパッてみんな見たら全員かけてるから俺にかけては違うのよ。メガネバンドになったちゃうパターンをかけてくんのよ、そういう時2021とかにバースデーとかそういうまあそんな、ね、レビュー2の、ね、そっからでもだんだんもう世の中自粛も、そうだね。いやだからあれだよ、M ステ5 3月だっけ、うん、あれがそうだ。楽屋すげえ、まだコロナ初心者じゃんみんな、ね、すごい雰囲気だったよね、うん、いろんななんか流派があるよねコロナに対しての俺はこうみたいなお湯飲めば大丈夫って言ったやついたらあの頃肌の風邪とかって言ってたねいやでもヘビーなミーティングしましたねあそこで、うん、どうもね。あれあの時も YouTube じゃない上げたの。 YouTube 最強説ね。だからまあ早かったよね俺の判断が。うん、いや今回の札幌も早くて正解だよ ね、 だね。なんかさコロナについて真剣に考える中、うん、ちょいちょい飛行機のキャンセル料はこの1週間以内に間に合いますか旅館のキャンセル料は何日までは 80% でとか、うん、そういうのも俺考えるのみたいな感じでさ。でも本当そこら辺結びついてくんだもんねビジネスっていうのは。言ってもね金額もでかいし、うんね、ドームなんていろんなところ来てくれる人も多いからね、うん、そうだから俺ベネチアから帰ってすぐ YouTube のチャンネルでソラブ弾いてみたみたいなので、そう東京ドームでみんな会おうみたいなこと全然できると思ってたよ薄い知識で。あとから多分二郎がセットリストを考えるとき、うん、なんか連絡来てトロ君なんかソウルラブすごいなんかなんかあったねみたいなあれなんだっけみたいないやでもちょっと2020年のストーリーを作ったよね埼玉スーパーアリーナ終わってますけども、あんまりスッと埼玉にしたよねまあ一番正しいと思ったよねあの選択が。そうですね、まあこれはだって難しいじゃん、うん、選択というか判断は、まあ、誰もが許すというかまあそうだよねそうするよねっていう決着がつけるよね。なんか最初札幌ドームから埼玉して、うん、バギクラにはクレームはなかったいやバギクラにはないね。モバミに来たぞ説明してくださいみたいな感じでツイッター、インスタ、YouTube 一切ないないよね。モバミには来たぞショックでしばらくやってねえよもう毎週会議でどれぐらい聞かれてるかって言うんだけどその時だけボイーンってなってでもまあ埼玉を無事終えて、うん、また新たな約束もあっただろうし来年に向けての歩みもあるだろうしですよ、うん、いや埼玉スーパーアリーナには本当に頭が上がらないです ねミュージシャンの皆さんは、うん、そうですね。そのままスケジュール通りであれば俺たちの後にはルナシアニキがやってらっしゃる、うんあのね、町田の狂犬たちがね換気するって言うんだから大人になったよもうまあでもあの東京ドームのねイエローモンキーとかもなんかさ一時これはもう本当にミュージシャン全員イエローモンキーさんには足向けて寝られないよね。確かになんかイエローモンキー基準みたいになかったどう出るんだろうっていう、ね、だろうその後緊急事態宣言が出たんだ。まあでも俺らその時 G4 のレコーディングとかしてたもんね2020のね。そこからパターンと全員がまあ今と比べたらそんな感染数でもなかったけど凍りつくじゃん未知のウイルスがやってくるみたいな。
渋谷とかも人少なかったよね、あの時 ねびっくりした。道玄坂とか大変だったね、何もなくて。日本人ってすごい真面目なんだなと思って。いや、やっぱりあのそれこそアメリカだヨーロッパだに比べればやっぱり靴を脱ぐとかさ、あのお辞儀とかさ、手洗いもそうし、ね、手洗い、まあ、マスクもか。アジア特に日本とか韓国はマスク何にもなくてもねしてることがまた、手ぬぐいもね置いてない店多いもんね、海外だと。手ぬぐい、あのナプキン、ナプキン、手ぬぐい、ナプキン、おしぼり、おしぼり、おしぼり、よくも分かった長いこと付き合ってから。 S さんでライブやりましたね。めちゃくちゃ 俺的に環境悪かったけどね。あとさ、あれね、専用のカメラマンいなくて全員なめえ、なめえもしくは望遠だって。なんか DJ やるとか言い出すかじゃん。自分で撮ろうかなと思って。何なの、機材ありますよ俺。まあまあまあ新しいチームでやったんでね、まあいろいろありますわそれ。まあまあまあいろいろあったけれども、そのライブアットホームは5月かから始まって、その S さんのライブとか、いや刺激的でしたよ。あのマス君とのリモートレコーディングとかさ、うん、アウアウもあったね。アウアウとかね、新しい切り口とか、レコーディング楽しかったな。ずっとずっと歌ってた。そう今回すごかったよね。毎回テーマ違うじゃん、ライブアットホーム。そうね、ベネチアから始まってるよね。ベネチアの前もちゃんとこう作り込んでいったからね。だからそのベネチアの作り方があったから、そのままライブアットホームに持っていけたんだよね。江ノ島でやったやつだ。暑かったのよ。暑かったんだ。ジロー、ジローは大学、塾、そう、で函館で、第1回目が家でしょ、で最後は結婚式場。うっかりその本番日俺どっかで飯食ったの、あやべやべ今日見忘れたと思って、慌ててじゃあまあ打ち上げでもね差し入れで持っていこうかななんつって、100メートルぐらい前からボエーって聞こえた。あれは自宅でやるには限界だったね。ボリューム1ね、ボリューム1ね。えでも本当はライブアットホームなの。いや家っていうよりもみんなが家で見れるような、そういうなんかこう趣旨で。アットホームは和製語だからね。英語じゃないからね。いやでも本当に俺じゃない、タクロじゃない、ジロじゃない、マス君がフル稼働だった。だから結構そういう配信ビジネスの方たちは忙しかったって言われた、うん、小橋だ、小橋、小橋が忙しい。配信小橋。いやでももともとはそのライブアウトホームでグレーアプリを成長させたいっていうのもあったから。なるほどね。そうで、その成長具合はかなり良くて、なおから感謝のメールが来たよ。倍増えたって。社長賞。今年の社長倍ってすごくない？そのせいか、うん、なんかリモート会議とか数字、テコチの環境がどんどん良くなるね。そうだね。提灯ついたりね。丸いライトがついたり。あでもそれあるあるだよね。今年はズームとか今のこれとかそうね、プロとかさ、うん、これスノボでしか見なかった、腕につけたりする。 YouTuber も増えたじゃないですか。増えた、そうだね、爆発的に増えた。だから YouTube を選ぶっていう人も増えたんだよ、ね、テレビよりもいろんなチャンネルがあるわけだ、うん、俺たちラジオだぞ、毎朝聞いてる。ジローも一緒にさせられた今。何ジローも一緒にさせられたって。いやでもラジオのマジで、ラジオラジオヘビーリスナーですよ。ゲームの、へえー。いやそんな S さんライブもありましたけども、うん、夏が来るわけですよ。夏何やってたっけ。夏はねちょっと落ち着くじゃん。客に切ったもんね、感染者、国民がアホになる。あやっぱり緩むんですか。緩むね。いやだから慣れるよね、人って。まあ、慣れるね。いやそうなのよ。でもまあ落ち込んでばかりはいられないから、そのアホさというか鈍感力はある程度人間に備わってるってことか。これは永久にね解けない問題ではあるよね。気を許さなきゃいけないし、どっかで緩めないと折れちゃうけど、うん、その緩さを世の中はたまに許さないじゃない、うん、だからコロナ禍でさ、いろんなその情報を得るわけじゃん、みんなないから。映画でいうとコンテージョンとかもね、かなり前の映画だったけども、そういった情報とか得て、本当にこうなる世界っていうのを予言してるビル・ゲイツがいたりとか。恐ろしいですね。恐ろしい。で逆にあれだよね、思いついちゃった人も辛いよね。確信持って、だってビル・ゲイツさんは多分ああこうなるだろうなとか思うでしょ。でなんなきゃいいな、ほらなったみたいなさ、うん、でもねちっぽけだからね人間なんて、あがなえないし。でもあれですよ、あのこの1年を通して、はい、心にずっと持ってたある人の金言があるんですよ、名言。いろいろあるけどはしゃがなければいいっていう久さんの。やっぱね散歩しなきゃ人間やってられませんよ。ああそうですね、家の散歩もありますから、ね、たまにはもう買い物行くもそうだろうし、うん、ジムもだけどある時ね、やっぱりこう買い物も一人でこいだの並ぶなやらなんだいろいろあるけれど、時間がありすぎてムキムキになった久さんが、そんな言ってんのって言ったら、言ってる、大丈夫ニュースとかでジムとか大丈夫、
者がだけ俺の中の基準ね。いやでも言えてんだよ。まあね、黙ってそれはもう飲み会でも政府もね、会食するなとは言ってない、マスク会食だけ、うん、だってこの前ね、ところと2人で飲み行ってもはしゃがなかった、キラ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 まあそんな夏を乗り越えまして、我々はですね、いよいよ埼玉スーパーアリーナに気持ちをシフトするわけですよ。リハーサルも楽しかったですもんね。初日からバキバキだったよね、暇だからみんな練習するするなんなら手とか上げたりする。杉蔵さんまり、杉蔵さんまりどうですか、次郎さん。次郎の取れ高足りないね。そう、ここから10分ぐらい上げるんで、8月以降のグレーを語ってくれない、その間に足してくれない。8月以降はリモートレコーディングやってたんじゃない。あ、そっか、リーダーからのお題が出て、うん、一回俺がね、バンドやられできなすぎてやられたんだよ。お前らっつってやられたってよく聞くよ。どういう状況、エア感染、このままではバンドが離れ離れになっちゃうよってなる。まあでもタクロ好きだもんな、バンド。そうで、昔のデモテープ、俺の歌とギターしか載ってないやつを送り、ギターつけてよく付き合ってくれましたよ。ひでえ2ミックスが来るんだこれが、またもうテンポ知らん、コード適当だから、なんかオケ作ってギターバキバキに入ってるんだけど、仮歌がケロケロっていうやつ。そうですね、そういうやつが出来上がるんですよ。学びましたよ、ジローのターンですよ。そうですねテコがね、こんなにライブアットホームで、うん、デモテープ作りを自宅で散々作ったと思うの。それなのに最近になってレートの問題で録音が俺レコーディングできねえんだけどあれ本当に違えた、なんでっていう。なんかね、 OS とロジックが、 OS をね上げてなかったのよ。でもロジックだけは普通にアップグレードしちゃってたから、それでなんかこう噛み合わないのがあって、まだ漢字トーク 7.2 だっけすごい球を投げるんだけど取るキャッチャーがいないっていうそういう悩み。ビッグサーに変わってからちょっと変だよね。俺上げてない、変えたの安定するまでね、ダメなんだよ。そうなんだよね、うん、多分それなんだよ、多分。そう、対話しないだよ多分、ね、インターフェースが。そうジョブズに言っとく、ジョブズに、ジョブズに言っとく。いやでも日々勉強でしたよ。いや、俺もね、日々勉強だった、コロナ禍は、ね、いろんなことやんなきゃいけない、自分であれよ、ワンオペ大変そうだったもんね。あのコンビニ業界の一番の問題ワンオペねとかねとかね、そしてドーンって入ってる固有名詞出す頑張ってる。そうだから、あのカンジャムの収録がラバーソールでワンオペだったの。見た見た、うん、なんかあったら後ろ向けって。そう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 、いまだにあれだけどね。いや、関ジャニのメンバーはね、うまい、オンラインでもうまい、 MC 回しがもうコツがいるよ、強烈にうまい。喋んないのが一番よね、オンラインって。みんな喋んないじゃん、だってみんなって。俺が俺はぶつかんのよ、みんなと先日ラジオを撮った時にほら、頭参加できなくて、はい、じゃあ3人でやろうって、3人でやった時一切ぶつかんなかったけど、その後タクロ入った時にめっちゃぶつかってた。ナインティネイルズのライブみたいなずっとシーンダカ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 シーンみたいな。あのね、来年50なんですけど、そこ改めたいなと。科目であれ人の話を聞ける男になりたいな。なるほど、あの後ろじゃ、あのみんなにも2021年の抱負聞けば、次郎のターン、次郎のターン、すぐ取る、すぐ取る、すぐ取る、違う違う、次郎が何か言ったらあれねもういいよ、12月でいいやもん。じゃあ最近ですね、俺はね思ったね、うん、パッてだからこういうのがいいじゃない、喋りたいよ、喋りたい人が喋るのが一番。何しに東京来たのかなと、うん、やっぱバンドだなと思ったね、うん、バンドやって楽しい、楽しいね小学生みたいまあ確かにそうだね、オンラインのレコーディング、もうライブアットホームでやってる作業、めちゃくちゃ楽しいの。自分の音が重なっていって、何が楽しいの、テンポとぴったりずれなく俺のディレイがタッタッタッっていく、楽しいんだけど、やっぱりもちろんやっぱり爆音出すわけじゃん、リハーサルで、ね、あれはねビリビリくる、やっぱり五感に響くものがある、うん、やっぱエンターテインメントそうなんだよ、感情がこう揺れる瞬間っていうか、そうね、目の前で、うん、だから俺ね、今一番舞台見に行きたいんだよね。舞台、あの俺2本ぐらい見たよ。舞台の人たちほどすごい気をつけてる集団はないんじゃないか、うん、俺らは延期だなんだって言ったってチームが一緒で、うん、その集団じゃない、うんうん、だからやっぱり舞台ってその演目に合った人たちを呼んで、そこしかないスケジュールで行くから、一人でも出ちゃうともう、そう昼夜あるし、リスケが効かない、透明感とかも決まっちゃってるから、うん、俺だったらじゃあ2ヶ月後にやろうか3ヶ月後にやろうかが効かないっていう、スケジュールあるからね。鴻上尚史さんのエッセイとか見てるけど、1週間に2回ぐらい PCR とかやって、ああそう、祈るような毎日、なんか歌詞にあったんですか、でも歌って
はい、どの曲でしょう。祈るような毎日祈るような毎日それ酒が飲めるのもしくはプロジェクト映画どっちかちょ本日のメールアドレスジャッキーちゃんあれ何全部からメール来るとジャッキーちゃんとかにいや落とした時に自分のものって分かんないようにだからみんなの登録の名前全部変えてんだよ。あとアレキサンドロスのヒロ君は、うん、カンチマンってなってる。カンチマン、うん、足折ったのね彼。あで完治したのねヒロ君そろそろちょっと会いたいなと思って、うん、ヒロ君で探すんだけどないんだよ。そりゃそうだよ、カンチです。カンチ探さなきゃいけない。俺だからねインスタ、ツイッター、ライン全部同じなんですよ。ずっと変わってない。アイコン、ID、はいはいはい、それが一番楽なんだよ本当。ジローのキャンプの話いやでもあのキャンプもね今年すごかったよね俺もついてるけど行けるとこまで行くよ、まあ、原作としては古いけど実写化したそのゆるキャンっていうねドラマ24かな、ゆるキャンもコロナ禍でブレイクしたわけよ。ゆるキャンプ女の子が一人でソロキャン行ったりとか友達とキャンプ行ったりとかそれもなんか追い風というか、いやまあその世の中が全然バッタ悪いところが出まくってなんか喋れでもじゃねえでも世の中のルールにかなって喋んなまあなんか集まってパーティーとか言ったらすげえブーブーケブーブーケ言うんでしょ世の中は。だけどね信頼できる仲間と2人3人で内車一人で山の中入ってなんかやんでしょ、うんうん、すごい安全じゃん。めちゃくちゃ安全だったよ。だからすごい人気あったんでしょ。そうだね、うん、あの芸人のね広瀬さんとかの、ね、影響もあってね。喋れ面白い話落ちいただけないみたいなそんな顔してたよ。あのほらグレーのスタジオあるじゃないですか、はい、ジローが行った後に俺行ったんですよ、うん、そしたら広瀬さんの本が置いてあったん絶対ジローのお土産だと思って読んだよ。読んだ、うん、本人にもらったからね。あのスタジオといえばさ、うん、カラオケの履歴楽しみだよね。前の人うちすげえ思うほど子供たちにすごい教育なのかもしれないよ、うん、グレイ縛り藤川韓流歌うのよ。歌うのですか。せがれが取れだけ OK かな。最後の締め最後の絶対この後のゲームは負けるよ。一人負けするよ俺が負けたら、うん、全員金の延べ棒俺楽天で買ったな金の延べ棒もらったな100万かけて負けたのよ俺。金額で言うな。100マスの延べ棒が100万でもこんなもんだよ。あ、そう、ね、今なんかこの間誰かの人もらった TikTok でこれでしょ両手入れて金の延べ棒を引っ張り出せたらもらえる。え、完全なんじゃん。それどこだっけ。韓国かなんじゃない。ゲームセンター石油王たちがドバイとかそこのクレーンゲームで。すげえげつないな。こう使わないともう出せないんだけど、指が耐えられてここだって怪獣みたいだな。やるかじゃあ。楽しかったという感じでですね、来年の抱負とかも。あ、じゃあどうぞ喋りたい。喋りたい。ジローからね。俺らが言いそうなことをまとめて。その抱負って何を言ったの。なんで抱負って聞くなよそんなこと。抱負、うん、抱負ね。いや抱負は悪いところが今日全面に出てる。お願いします。来年はでもあれだよね。なんかいろいろ活動考えてんだよね。考えてる。グレイ大好きマン、ね。今年はなかなか思いのことできなかったので、ファンの皆さん。喜ぶようなこと来年こそはきっちりとやり遂げてみせると。でもそれはドームツアーとかではないけれど、ここまでいったら分かるな。あとこの話は世の中の状況によりいろいろと様変わりするけれども、この中でできる最善をやろうかなと、うんうん、俺と拓郎に書いたもう50歳ですからね。誕生祭やった方がいいのかな。なんか考えてくれてんじゃないの。あ、そうかな。もしかしてなかなか動かないみたいだけどいやあれだろ、赤いベスト着ればいいんだよ。違う違う60、60、10年早かった。抱負はすぐ話がさ脱線するからすぐ入ってきたよ。一度で締めよう久々に言うんだよ口ちゃんか。抱負な、抱負はね分かんないもんね20年前ジローに何か聞くってたらカメラ、最近はキャンプ。じゃあ21年は何が来るかを予測していただければ、うん、ああいいですね。俺がそうですね。いやでもなんかワクチンはまだ最悪なくてもいいから、もう少しだけねこの世の中の空気が明るくなってほしいよね、うん、なんかまあワイドショーとか見てても連日ね同じようなニュースだしね。ちょっと俺も最近ちょっと朝からうんざりすることとか多いんだけども、
もうちょっとだけね、こうエンターテインメントとかがね、似合ってくれると。あ、そうだね。そういうニュースが意外と広まってないよ。うん、ちょっと萎縮してるもんね、そこら辺も。大きくは言えないもんね。そう。また文句言う人も増えるだろうし、そうなると。警察がね、たくさんいるからね。本当に。マスク警察とか、いるらしいですよ。マスク警察。歩み寄れたらいいよね。マスクをしない派も、する派も。一つじゃん。思いは、うん、みんな健康でそうなんだよ、思いは一つなんだよね。ということで、はい、これいいですか、抱負は。腕を元気にやる、以上です。はい、じゃあ最後にちょっと締めますけども、はい、配達もアリーナの方でね、あの、はい、何配達もアリーナって配達もありますから埼玉スーパーアリーナのね、はいはい、オープニングでもあの、まあ、ちょっと僕が文章書いたりしたんですけども、はい、エンターテインメントの逆襲っていうねことを言ったんだけど、俺多分それ今年一番言いたかったことじゃないかなと思って、うん、もう不要不急ってことも何度も聞いたと。確かにそうだ、うん、俺らなくても別に衣食住だったりとかそういうものにエンターテインメントっていうのは付属して、さっき言ったその芸術面、舞台だったり映画もな、何もやってなかったね。来年からはね、まあジロも言ったけど少しでもその復活の兆しが見えればいいなというふうに、思って埼玉スーパーアリーナうまくいったんでしょうね、言ったでしょうね、うん、この放送がされてるってことはうまくいったんですか。うん、まあ2020年いろいろありましたけども、俺的には非常に楽しい、楽しかったね。50前の我々がこう楽しめたというねこともやっぱり、いやみんなうまい楽しみ方が、エンターテインメントの、ね、話し方もありますけども、うん、余裕があるっていうのもあったしね、うんうん、そういうことも含めて2020年なかなか意味のある深い年だったんじゃないかなと思います。まあ俺ら25年目ですけどね、やってるといろいろあるよ。なんかさ、前のコメンタリーの最後みたいにさそういう数値が入ってる。いやでも考えてみたらあれだよ、俺ら地下鉄サニー事件もあって、あーそうだね、東日本大震災あって、うん、本当なんかもう教科書に載るようなことがやっぱりあって、うん、でまあそれと一緒ともにやっぱりこうバンドの活動は続いていくっていうね、うん、本当だね、うん、顔面の火傷っていうのもあったけどね、今年だ、今年去年か、去年の5月、うん、それに加工アプリってやつね。そう加工アプリね時計がバカなんか前ってことさ、サインくださいって言われてさ、2023年の未来すぎるサインしたことあります、ね、池袋で変な説が生まれるわけよ。そういうのあいつは宇宙人だったみたいにファンの子に指摘されてそこでやっと気づくってというわけでこの後は久しぶりで新年初洗いということでね、はい、いいですね、チャンネルを釣りたいと思いますけど、はい、そちらの方もお楽しみください、はい、以上グレイが2020年を振り返るでした、はい、ありがとうございました。来年はいい年にしましょう、うん。